横から見た時にこの顎先からの耳の上を胴体の斜め上に結び目ができるようにしっかり上まで上げてください。皆さんこんにちは、ヘアサロンベルのアンジュと申します。今日は絹友社の 32mm のアイロンを使って夏におすすめのポニーテールアレンジをご紹介していきたいと思います。はい、ではまず前髪から巻いていきます。前髪は3等分にします。で、真ん中から巻きます。前髪の長さがある程度ある方は 32mm の固定で大きく巻いてあげることをおすすめします。横から固定を入れてくるっと、この時真ん中を巻いたら真下に固定は通します。で、横は少し左に流してあげるように、まっすぐ巻いてから左に流します。右も同じようにまっすぐ巻いてから右に流します。ただ次に全体の髪の毛を内巻きにしていきます。毛先にカールがつけば内巻きでも外巻きでもいいのですが、大きくくるっと巻いてください。こんな感じです。後ろもすべて同じように巻いていきます。髪の量が多い方はここを横に2等分してから巻いても大丈夫です。この後ろの毛は巻きづらいので前に持ってきて巻いてあげるといいです。はい、そしたら耳のこの前のこの上の毛を取って、ここが顔周りの遅れ毛になるので毛先をしっかりワンカールしてから上を挟んでくるっと縦にコテを回します。で、しっかり根元までつけて抜きます。あとゆるくカールがかかるので、ここは後で遅れ毛として出していくところになります。遅れ毛を出す量はこれから決めていくので、なんとなく耳の上の毛をにカールをつけてあげれば大丈夫です。はい、こんな感じで顔周りにはしっかりカールがついた状態です。で、ここに長い髪の毛がある方は上からコテを入れて顔フェザーバングを作ってあげるとよりこなれ感が出ます。反対も同じです。ではオイルをつけていきます。ポニーテールをするときはオイルこのくらいの長さだったら 2,3 滴だってしっかり手になじませます。毛先からしっかりオイルをつけて顔周りもしっかりつけてください。しっかりスタイリングをつけることで長時間外にいてもパサパサにならずに済むので、オイルをつけたらまず全体の髪の毛を全部アップにしちゃいます。全部上げてから遅れ毛を出します。この耳の前と耳の後ろを少し、耳前、さっきくるっとふわり巻いたところを出してあげれば大丈夫です。ここの長い髪がある方はここをしっかり出してあげる方で、ここがはげているのを防止できます。そしたらググッと一つにまとめていきます。この時コームを使って後ろはしっかり上げてください。横から見た時にこの顎先からの耳の上を胴体の斜め上に結び目ができるようにしっかり上まで上げてください。
ゴムでしっかりと結びます。